これ、覚えていますか？ローラーがついた昔の洗濯機です。洗濯槽の中で衣類を洗った後、濡れた洗濯物を上のローラーへ通しました。横のハンドルを回すと、ローラーが水を絞ってくれました。洗濯物はぺちゃんこになって出てきました。昔の洗濯は今より大変でした。使ったことはありますか？